揺るがぬ絆を架け橋となれわしの拳を人の全てを結ぶまで淡く微笑め東の城光はみんなのものだ願わくば導いてくれ長い穏やかなようにまだ倒れられない わしがなすまでは大切にするよ新たな絆を腹が減ったな育ち盛りか行くぞ立ち止まってはいられない負けは気にするな生きて帰ってくればいいわしは人なろう夜をもいやせる人なろう落ち込むのをやめた。 変わったのはそれくらいだ情けなくていい情けがないよりずっといい東が大将首家康はここだ取りに来たかそれとも守りに来たのか隠れてもいいだからわしが会いに行くそれでいいな参ったな向こうには勉強家がいるようだ ここを制すためなら火縄だろうと打ち込むぞもう止まれ無人の天下など寂しいだろう忠勝わしの背に続け悪いな忠勝はわしほど待ってはくれないぞ忠勝に追いつこうなど夢のまた夢かな戦国最強の魂今もこの胸に宿っているぞ それではダメなんだ、ミスナリ憎しみではダメなんだわかっている。お前は美しくて悲しいんだ。ミスナリもな、わしを殴ったことがいくでもあるんだ。赤いトラが来たと聞いた。それはサナダそれとも我が師か。 以前お会いしたときはこれぐらいの背で今はこんなに伸びたんだ元ちか懐かしいなあの日以来会うことはなかったが元気かな本当のことを言うとないつも忠勝が羨ましかった内緒だぞ貴様を許さない。 黄色の羽を、私をえぐれ私の罪を憎む。刃に戸賀を、鞘に贖いよこれが貴様の罪だ秀吉様、まだ許可を得ていないのに。 死ねるわけがない、秀吉様秀吉様貴様の好きにしろ私は勝手にやる憎め憎まなければ生きられない秀吉様この者を惨殺する許可を私に 切り合い,いつまで続ければ貴様の首に邪魔だ貴様の首など欲しくはない貴様デードの騎士に横たわりたいかちょうどよかった私は今機嫌が悪い時計。 ね、され死ざれ散れ消えろその憎しみは私のものだなぜ貴様が私と同じ目をする私を殺せ翡翠のしぶきを浴びせてみせろこの世の全てよ私を責めろいっそ私に死ねと言え 見たか秀吉様の左腕石田三成の働きを秀吉様半兵衛様お二方のご教授はここに秀吉様この私が一番手柄を黙れ貴様の不幸論など聞きたくもないそれがどうした行部 よそ見をするな行部貴様ならどうする私ならば斬る何度も言わせるな行部死ぬことは許さない行くぞ私の元から去るな家康 家康家康私の絆を奪い一方では絆を解く答えろ家康この矛盾の行方を秀吉様という珠玉の思い出を返せ汚れなき状態に戻してみせろ 私はあの日死んだのだ逃げ続けて生きる貴様に分かってたまるかロンタイムのせい。Time, no、竜の爪痕はその身に欲しいかい二度と消えねえぜ。It's one n i c t dragon!I can't lose! 小十郎…俺は誇れるか負けたまま終わるわけにはまあいいさ乗ってやるぜオーケーあんたの夫人は脳裏に焼き付けた死に落ちたノー降りてきたのさ なぜ負けてまで戦うか俺が龍だからさ天をかける龍。その道に曇りはねえさあ灰に帰りたいヤツから向かっていな俺を壊そうとしても無駄だぜなぜならとっくに壊れてるんでね桜もちしぶきも舞い散るのは一緒だ タイムアウトラストワンこれでしまいにするかさて竜自らがいでましてやったぜ見せろ小十郎お前が選択した答えを小十郎を背にするとは驚きだ悪い意味でな 捨てかれ小十郎たとえ真剣勝負でもだ七層目を奪った罪その身で覚えろ小十郎俺のやることを最後まで見ていろ小十郎頼むから訂正してやってくれあんたに毒を盛るような奴ツはいねえさ なあ、家康。あんたの炎は認めちゃいるが、空っぽの墨を焚かれても煙だけだ。よ、石だ。理由はいらねえ。あんたを潰す。負けの中であんたは何をした恨んだか憎んだか いいねいいね命の花だね全力で勝ちをもぎ取りたいねさあ見せろ冷えたどん底で見つけたあんたの答えをな武田が魂この胸にあるやめぐれ炎玉螺旋のごとく 命尽きしのちにまで風林かいんサンライス親方様の教えなれ許せ武田の者たちお許しを親方様勇敢なる者よ第二の雪村となれ 武田は貴殿の友となろう水の幕見慣れた光景だ熱血熱血何の迷いもありはせぬ元よりこの雪村貫く他にゲーなき男出過ぎてはまた皆にいめられるか 大将首はここにあり遺産で参られよおのれの采配のつたなさだと承知の上しまった日置村この目は節穴かしまった日置村もっと注意せよおれおれ お館様皆の心は、たぎっておりますサスケ、俺のことより戦況に気を取られろサスケの目をかいくぐるとは何たる腕前サスケおぬしと同様こやつは地に潜るぞ必ずや差し上がる今だけは。 泣かせてくれ。後悔はせぬここがついの地となろうとも今のこの身が釣り合うとは思わぬそれでも立ち会って何かをつかみたい徳川殿もう一人の若虎よ肥殿に挑みこの雪村は答えを得る お笑いくだされ上杉殿やはりこの雪村には無理なのでございますどうすればいい偉大なる瀬戸あの男たちに追いつくには行くぞ皆そこから熱き魂を救い上げてみせようぞここまで来るのに長い時を経た己の力で進むとは なんと険しいのであろうかこの雪村は何者にもなれはせぬ秘伝とは違う別の道を歩んでみせようぞ夜明けだ野郎ども大に裁きは優しくねえぜ誰も彼もが真っ黒よ 起きグ脈ティ深海の傷それでいいまた眠れすまなかったと今さら謝っても遅い,い,いよなまだだやらなきゃならねえことが あんたがそう言うならな海はどでかい一本道だってのによたぎってるなあの日の戦を思い出す忘れるな俺は奇人最下位の奇人よあんたは強いのかもなだがそれだけだ 俺の後ろも横も昔に決めた特等席でね野郎どもの前にまずは俺を通してみせろ野郎ども怒りをあげろ燃え盛る怒りをだ野郎どもの勝つのは聞くまでもねえな俺の本気がご所望か 後悔するなよ背中から吹き抜ける風追い風だ青臭いのは嫌いか俺は嫌いじゃなかった俺は変わらねえ無駄なあがきであってもだ見ろよ今頃月も海底に潜ってるだろうぜ 波はいいぜ寄せては返し嘘をつかねえ仕方ねえだろうがよんなことは分かってんだよさやかうわっとぶつなよ野郎どもは陰であんたを母ちゃんとやあいやいや何でもねえあんたなら分かるだろうあれの良さを 腹の底にグッとくるよなな何べん壊されりゃ気が済むんだやるぞ失った仲間への鼻向けに久々のあれをやるぜ心が生きてりゃ怒りも抱くあんた誰よりも生きてるじゃねえか行くぜ あんたを忘客の彼方に送るために木は熟した。日を抱き腹を洗わす友が柄よ敬の光に収めたもう。紅白にとせ世話の面影さすれば我も白となる。 我は誰よりも悟く脅威であったまだ耐えられる身をかがめ火を隠してでも貴様に興味などないわ見えたあらゆる可能性が秋の兵よ 百万一心にてかかれ誰の目にもまぶしきは岩とより井出し甘照らすよ我が下積みかようなところで無駄にはせぬグズどもがそのままそこでほうけておれ行けカラスキの御旗を掲げよ毛利が繁栄 それ以外に興味はないこの一手にて盤面を凍てつかせん耐えよこれ式の危機耐えねば何とするようやく迎えた商用の時邪魔はさせぬ織田豊臣の世は過ぎた今や我が意のままよ 今は天下など得ずともよい三百年後のように毛利家は生き返るよかろうとへ旗への資料にて沈め大谷それぐらいにしておけ使える程度に使うもうそれでよいわ馬鹿につける薬はない ふん、困り顔をしたのは貴様の方だったな知らぬなど誰が言った聞かれぬことを喋る間抜けなどおらぬわキンゴ我の目を見よそして怯えよキンゴ貴様無能の役立たずが 貴様はバカかつまらぬ知恵を働かせる暇があったら東へと進んだらどうだフン <laughs> ならば聞こう心と言葉のどちらが嘘だどこからともなく聞こえてくる歌声 <laughs> 頭蓋に反響する あんたを守りたい焦がれてみせましょう命のままにそれがいばらの道とてもつかめやいだけ乱れ神あんたがこの世にいる限りあれは見はるかず草千里お前と見た空の あお泣かす立場にはなりたくなかったなへへへよろしくな思い出か雪吊りの地場喧嘩と参りますか雪景色に恋の風風をひいたらご愛嬌 元気だよあの空くらいに俺は元気だ恋してこうオカボレ結構消そうやよしやタのカラスもこーッと鳴くねあっちに会いたい奴がいるのも確かだけど見なよ剣心春日ちゃんの目がくきづけだ うう剣心二日酔いは平気か頼む剣心む無茶だけはやめてくれ待ってろ剣心俺が守るからないいぞ春日ちゃんそのままそのまま春日ちゃんもっと自分を大切にほら もっとこうバイーンバイーンとトシいごろどうしてるかなこないだはおいしい弁当をあ,あう,うちょちょっとそこの姉さん名前を教えてくれないかな見ていてほしい。 俺が逃げ出さないようにあんたのように強く生きられるように惚れた女は死んでも守れこの言葉の意味を知る日が今ここに俺はお前と違う強さを見つけたいんだどうしてうまくいかないんだよ してよし。あれからどれくらい。懐かしき日々を。トシ、松姉ちゃん、ただいま。